昔夢に出てきた白蛇のようなナマズのような龍神様、赤い目はじっとこっちを見ていた、言葉はなかったけど、不意に背負りつ姫と浮かんだ。誓いを立てよう、愛しいものを守るため、あらゆる機能を立ち上げて、溢れ出すエネルギー全部使い果たせ。頭にインプットされてる解読のような言葉は、目覚めの時を知らせてる暗号を溶かしたあなたからのメッセージ。茜色の荒野にぽつりと取り残された精神ね、枯れ切った手愛しても、その痛みを鋭く受け止めて、遥か彼山並みに沈む夕日を見ていた。天と共に祈ろう、汚されぬ明日を、それぞれの歴史に好みを委ねながら、振り向かず歩いてゆく、それが私の生き方。海に凍りついてる身の毛もよだつような白さ、一瞬両目が焼きつぶされたみたい。砂糖が死に例えたなら、とろりと溶け出すその前に、あなたをゆすり起こさなきゃ、待ってはくれない時との戦い。先送りにしていた何もかもが洪水のように、いちいち問いかけてた。なぜって文字を捨て去って、美しい外野の嘆きが聞こえたなら、今すぐ走り出そう。破れかけたブーツで殺し合うだけなら、この出会いに意味はないと
記されたたい僕、それがあなたの叫びね。遥かな山並みに沈む夕日を見ていた。昔と変わらずに輝くその姿を、それぞれの歴史に好みを委ねながら、気ままに歩いてゆく、そんな未来を夢見て、玉虫色の夢。消えてしまうものばかり、でも気づいたんだ、消えない炎に果てなく続いてゆくかのような物語。でも気づいてたんだ、消えゆく鼓動に
この子、君には自由が似合う。これが最後のチャンス。チパクしよう。楽になるさ。蝶になれ、花になれ、素敵だ。お前が宇宙、愛しいものをすべて胸に抱いて、君が宇宙、愛しいものにすべて別れ告げて、君が宇宙、いかれたのは俺だけ。君は少しまともだ。安らぎを止めて今宵の共犯者たちへ。